でそれがですね、つまりこの横浜からこのブラジルへ向かって出たという、こういう歴史があるってことをですね、私たちもっともっと知っていただきたいと思いまして、でこのブラジルソレダリ横浜という団体をですね、2018年に設立をしたわけでございます。距離はですね、非常に長いものがありますけれども、先日もですね、秋篠宮佳子内親王殿下が訪問されて大歓迎を受けたようにですね、距離こそ遠いですけれども、近さの上ではですね、非常に強い深いものが私は日本とブラジルにはあるというふうに思っております。日本ではアメリカの進駐軍がいろんなものをくれたというふうに思ってますけれども、ララ物資に関してはその 60% が南米や北米の日本人の移民の方々の寄付や、それからそこで取れた作物を日本に送ってくれて学校の給食だとか、そういうものにあてがわれたっていう歴史があるんです。このことはあまり日本の方々には知られてないようなんで、ずっとそのことへの感謝の祈りをね、毎年やってます。Finalidade era ficar em casa, mas me falaram que a pena é o bicho.
Brasil! Quem gostou das palmas! Yeah!ありがとうございます。皆さんの熱い思いがですね、きっとブラジルにも届いているんじゃないかと思いますし、これからですね、私たち横浜、そしてサントスという町、またブラジル、そして日本のいる日系ブラジル人の皆さん、さまざまな皆さんと一緒にまたこれから町で生きていくにあたって連帯してソリダリオで頑張っていきたいと思いますので、皆さんぜひこれからもよろしくお願いいたします。今日はご参加ありがとうございました。